はい、動画をご覧の皆さん、はじめまして、岩崎まなみです。28歳、東京都出身、趣味はもちろんプロレス観戦、特技は動物にアフレコをすることです。私は小さい頃、家の隣の接骨院に通っていた声の大きなお兄さんに憧れていました。そのお兄さんは新日本プロレスの棚橋博史選手でした。そして大人になり、2013年初めてのプロレスを見に、憧れのお兄さんが所属している新日本プロレスの後楽園ホール大会に行きました。しかし私はそこで憧れのお兄さんではなく後藤博樹選手に心を射抜かれてしまったんです。そして後藤選手を追いかけていくうちにどんどんプロレスの魅力に見入られ、もっとたくさんの団体が見たい、いろいろなプロレスを見たいと思うようになり、今ではデスマッチから女子プロレスまでプロレスと名の付くものは大好きになりました。そんな大好きなプロレスを伝えたい、皆さんと一緒に共有したいと思っていますので、ぜひよろしくお願いいたします。精一杯頑張ります。お願いいたします。